下田さんバイクとか乗られないのかしら。下田さん乗らないです。下田はね、もう時計だけだよね。あ、そうなんですね。ああいう高級時計がやっぱ、ね、高級時計好きだから。ひろみさんも時計とかは。これね、時計全然しない。あ、興味ないですか。腕時計もされてませんもんね。全然興味ない。へえ、そうなんだ。全く。なんか好きそうですけどね。全然好きそうなイメージあります。 G-SHOCK が一番好き。あ、 G-SHOCK いい。確かに水の中も行けますからね。あの山行ったりとか、泳いだりとか、そんなのばっかりしてたからさ、あんまりそういうのに興味ない、うん、なんかいい時計とか、高い時計とか。壊れないことが重要ですもんね。マペットパペットみたいなあんじゃん。パペットマペットですね。なんかあんじゃん、高いのね、はいはい、ありますね。なんかいいやつか。そういうのには興味ないんだよ。代わりにやっぱ車とバイクすごいですからね、ひろみさん。そうね、そっちの方がまだいいじゃん。だって時計はすげえ高いじゃん、あれ。まあ、平気で300万500万とかね、ありますもんね、時計でも。多分したらなんて、多分すげえ高いのとか持ってると思うよ。あ、まだハマってないのか。分かんないけど持ってるよな、絶対な。持ってますね、絶対持ってるよ。なんかロレックスとかオメガとかもっと違うだろ。パペットパペットみたいなのあんだよ。なんかパペットマペットって僕分かんないですけど、何のこと言ってんの。パペットマペットってコメントで教えて、それっぽいいい時計。パテックフリップ。のみさんもパしか合ってないですよ、それもね。それパテックフィリップっていう、いくらぐらいするものなの。もちろん価格はいろいろあるんだろうけど、1000万ぐらいじゃないの。1000万のは持ってないですよ。多分300万とか高くて。結構なもんですよね。いや、そりゃそう。結構だよ、すごいよ。でそれも何本も持ってるし。やっぱすごいな、テレビ出られる人って。ん、靴とか好きですよ、人。あ、靴もいい靴なんだ。靴好きなの？はい。マジで？なんだ、靴の靴好きって何それ。パティックフィリップは安くて200万からだそうです。うわ、高いと3000万とかののもあるって。ん、高いと3000万ぐらいのもあるらしい。あ、それはすごいね。さすがにそれは買う気もしないな、ね、なんかいいやつか。そういうのには興味ないんだよ。代わりにやっぱ車とバイクすごいですからね、ひろみさん。そうね、そっちの方がまだいいじゃん。だって時計はすげえ高いじゃん、あれ。まあ、平気で300万500万とかね、ありますもんね、時計でも。多分したらなんて、多分すげえ高いのとか。下田さんバイクとか乗られないのかしら。下田さん乗らないです。下田はね、もう時計だけだよね。あ、そうなんですね。ああいう高級時計がやっぱ、ね、高級時計好きだから。ひろみさんも時計とかは。これね、時計全然しない。あ、興味ないですか。腕時計もされてませんもんね。全然興味ない。へえ、そうなんだ。全く。なんか好きそうですけどね。全然好きそうなイメージ。のみさんもパしか合ってないですよ、それもね。それそれ。パテックフィリップっていう、いくらぐらいするもんなの。もちろん価格はいろいろあるんだろうけど。1000万ぐらいじゃないの。1000万のは持ってないですよ。多分300万とか高くて。結構なもんですよね。いや、そりゃそう。結構だよ、すごいよ。映ってると思うよ。まだハマってないのか。分かんないけど持ってるよな、絶対な。持ってますね、絶対持ってるよ。なんかロレックスとかオメガとかもっと違うだろ。パペットパペットみたいなのあんだよ。なんかパペットマペットって僕分かんないですけど、何のこと言ってんの。パペットマペットってコメントで教えて、それっぽいいい時計。パテックフリップ G-SHOCK が一番好き。あ、 G-SHOCK いい。確かに水の中も行けますからね。あの山行ったりとか、泳いだりとか、そんなのばっかりしてたからさ、あんまりそういうのに興味ない、うん、なんかいい時計とか、高い時計とか。壊れないことが重要ですもんね。マペットパペットみたいなあんじゃん。パペットマペットですね。なんかあんじゃん、高いのね、はいはい、ありますね。